ガス将軍にまで。大乗り。しかしバルガス将軍、やめておけ。それに今はさらばだ小僧。やるな小僧。今度会った時が貴様らの最後だと思え。みんな無事か。なんとか生きてるよ。しかし。ありがとう。ってことは、久々にそういえば、このティアラは、せっかくなの、俺の剣の。そうです。光のそうか。帝国が、ところで、リアナ。エルウィン殿、それは無理です。帝国軍がリアナ殿を狙っている以上。彼の言う通りです。エグベルトに、帝国に、お願いエル。リアナ。ありがとう、エルヴィン。さあ、それでは、聖地レーテルへ向かいましょう。姫の前で、無様な戦などできませんからな。聖地レーテルの神殿。そこは高い山に囲まれた深い森の中に、人目を避けるように巧みに隠されていた。これこそダークロッドを安置するレーテルの神殿なのだ。
どうやら、ここがダークロッドのある場所のようだな。まだエグベルトが来た様子はないみたいだが。禁断の地を犯す。こいつ、古代のガーディン、それでさーてな。とにかく、油断するんじゃねえぞ、ジェシカは下がっていてください。確かに